ここ最近、夜中に何度も同じ夢を見てるんだ。夢の中で、私は一人で古びた家の廊下を歩いてるんだ。部屋の扉が全部閉まってて、その向こうでは誰かがくしゃみをしてるのが聞こえるんだ。くしゃみの音がだんだんと大きくなって、急にピタッと音が止まる。そしたら、廊下の一番遠い部屋から女性の声が聞こえてきた。助けてって。私は怖くてその部屋に入れないまま夢が終わるんだ。でも昨夜、夢の中での出来事と全く同じ光景を見つけちゃった。古びた家、閉まった扉、そしてくしゃみ。私は思わずその部屋の前まで行って、ドアを開けた。そしたら、部屋の中には誰もいなかった。でも、その部屋の鏡に映ってるのは私